今の時刻5時41分。おはよう。起きて。おはよう。起きたね。はい、起きてね。頑張って。テストの当日の朝。2日目。今の時刻5時47分です。うわぁ、眠い。ちょっとこれ、やばい。わぁ、眠い。はい、ってことでおはようございまーす。目覚めました、めっちゃ。さっきまで最悪だったけど、起きました。さて、ひまちゃんは準備をしてるんでしょうか。ああ、え？ちょっと進まない。進まない？どうしたの？これは何ですか、ひまひまさん。スタンディングデスクでーす。今日はそれで勉強するの？はい。昨日もそうだったけど。うん。今日も。じゃあいい？そこ。はい。オッケー。足が痛い。なんかめっちゃ足が痛いんだよね、今日。あ、ちょっとストレッチした方がいいんじゃない。これやばい、なんかこのふくらはぎ、うん、もうめっちゃ痛くて、うん、意味わかんないですね。今日は国語と社会と音楽です、うん、やばい、今回が一番やばい、マジで。昨日はどうだった？数学と英語と数学と英語と技術家庭科。まあ悪くはなかった、うん、そのなんか簡単だったね、いつもより全然、うんうん、簡単にしてくれたのか分かんないけど、うん、英語は問題数多すぎた、うん、回答欄が、まあ、1、2ってこうあんじゃん、見分けで裏にもあるんだよ、回答欄が。結構でもハッとしたけど、でもそんな文章いつも長文3つぐらいあるのに2つしかなかったから。まあね、1日目は無事に終わったので、残り3秒でハテナないことに気づいて、うん、書けた。おお、絶対それで3点は違うよね。そうだね。ただいまの時刻は6時15分ぐらいかな。うん、な、とりあえずどのぐらいやっていくの？え、もう全部7時半までぶっ通しでやります。はい、じゃあやっていきます。ひのちゃん、ちょっとどいてくれるかな。どいていくの、その後にしぶちかずくらいと髪が欲しいって欲しいだろう。なんか歌詞が出るのが何か分かんなくて、とりあえず全部歌詞覚えてるけど、うん、だいたい何曲覚えてるの？3曲、うん、でも、いや出ないと思うんだよね、この今の撮ってる曲は、うん、じゃあちょっと鼻歌で歌ってみて。愛と涙ってやつ。あれ、待って、ひまちゃん、なんか急に足元がねえ、ピロちゃん、ちょっとさっきからずっとね、ひまちゃんのそばにいるのよ。じゃあ、このまま棒が気持ちいいんだろうね。あ、これね、冷たくて、うん、やっていきます。なるかもしれないと思った。さて、勉強してるのでしょうか。あ、今度はテーブルが。そうです、すごい、なんかいいじゃん。ですよね。あれ、目が死んでます、目が死んでます。眠いんだって、早く飲んで。先飲んだ。もっと飲まなきゃダメよ、今日と明日で終わりだから。明日は美術と、はい、保健体育と理科、うん、そうですか。まあでも理科は結構楽しみ、うん、どういう問題が出るか分かんないから。おお、なんかそういうのいいね、楽しみって。楽しみっていうか、なんかある意味怖くない。うん、じゃあちょっと勉強スタイルを変えて、はい、頑張ってちょうだい。はい、ね、眠いんだったらどうすんの。ちょっとそんな時はスタンディング、うん、
いいね。スタンディングデスクの会社の皆さん、私スタンディングデスク愛してるので、仕事その時はスタンディング、スタンディング、スタンディングっていう CM 流行らせましょうよ。大変だ。ひめひめです。眠すぎて、なんかいつの間にか座ってるんですけど、ご飯を食べたいと思います。ママさんお願いします。はい、今ちなみにワークをしてました。ワークは最初はノートにやって、ほぼできるようになってきたらオレンジペンで書いて暗記ノートにしちゃうっていうのが私の使い方です。夏、秋、冬、落ち葉って冬かな、本当に日も秋だと思うんだけど、じゃあやっていきます。ひまちゃん、今外がめっちゃ光がひまちゃんに当たってたんだけど、応援してるんだよ光が。サンシャイン、サンシャインかも。待って、さっき曇ってきちゃったけど、サンシャイン、出てきちゃいました日が。はい、じゃあご飯できました、どうぞ。やばい、本当に、本当に。あ、その前は私のじゃーん漢字全部漢字まとめた。私なんかボールペンで書いたの間違えると多すぎて、こんなに修正タイプで修正してますね。じゃーん、練習したい。先生出してくださいよ、お願いします。先生5ください、お願いします。マジでマジで5ください、本当にお願いします。はい、そして、はい、今日の朝ごはんです。なんかさ、前さ、皆さん聞いてください、前にさ、注射器でグミ釣れた86万再生を言ってる。ああ、ありがとうございます。あれ本当にさ、朝のさ、本当時間がないんだよね。いただきます、どうぞ。ちょっと私はめっちゃいい YouTuber 見つけちゃったから、うん、それを見ていこうと思います。いいじゃない。あ、でも広めたくないな。うん、ちょっとこれをね、こう見ながら。はい、見ながらね。はい、どうぞ。おいしい。でも朝さ、めっちゃ今人一番汗かくからさ、暑いからね、人だけびしょびしょなの。しみるわね。ごちそうさまでした。全部食べました。あとはどのぐらい勉強して、もう歯磨くの？社会、社会、やばい、社会やんないと思って。マジで今回多分社会編は90取れないから。でも先生に言ったら、5から4に下がるだけでしょって言われて、1違うだけで本当に高校の幅広がるんです。いや本当に先生、1下げないでください、どうしたの、キープキープ。でも開票って言って、それなんか怖いね。うん、いやー、はい、もったいない、やりましょう本当に。ちょっと聞いてください。え、今回の歴史、社会、古代の卑弥呼とかのそこら辺と GHQ とか戦後改革のところの歴史が2個でしょ、で、あと公民でしょ、で、あと地理が入ってるんですよ。4つあるのマジで。で、もう何やっていいか分かんなくて、で、学校のワークやっても先生はそれから出しませんって先生が言うの。先生がつくんだって、うん、だから分かんなくて、前回低かった時と同じ感覚今。世界未来という果てしないまばゆいほど輝く。ひまちゃん、もう7時22分なんだけど。あ、し、向かさんの実行員になった。そこ？ねえ、あと何分ぐらいやるの今から社会。25分。はい、やります。あー、いやー、で、助けて、助けて。熱っ。あー、平均寿命が伸びることで、高齢者を支える1人当たりの負担が大きくなる。高齢者を支える1人当たりの。どうした、どうしたの、ひまちゃん。やばい。何が？52分。え、あ、今めっちゃ気合いてる。うん。あ、声だけ。うん。やばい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 、リアルやばい、リアルやばい。エコー、今何時？午前7時53分です。エコー、応援して。頑張りましょうね。はい、頑張りましょうね。もう時間ないんだから、マジで。つけつけ。ちょっと待ってくれよ、本当に。ガチで無理。時間ない。もうバタバタだよ、もう本当に。もうしかもなんか制服だしも。ちょっと前で確認して、前、はい、はい、ということで、はい、ということで、ありがとうございます。今回は私の敵子さんの朝のお休みでした。では次回の編集でもぜひ、バイバーイ。頑張りますよ。ごめんなさい、皆さん、頑張ります。はい。
ってるよ。行っちゃったね。そしてだいたいいつもこうですね。からの、はい、頑張ってきてねー。